24日の、0時頃、夜中の0時頃ですね、そちら間違えて、ニコニコ生放送、20回が、放送されてしまいました。完全に、私のミス、確認不足でこのような事態が起こってしまい誠に申し訳ございませんでした。放送が始まるってどういうことですか？僕の設定ミスで。じゃあそれはつまりどういう放送だったんですか？真っ暗です。要はタイマーの設定で、はい、自動的に放送開始の状態になり、でも何の映像も音声もつながってないから、そうですね、真っ暗闇無音無声の放送がどれぐらいやったんですか？1時間です。よくわからない気の抜けた男が放送の設定をしたために、昨日ですか、全く真っ暗の無音無声の放送をしてしまったから改めてお詫びいたします。申し訳ありませんでした。申し訳ありませんでした。言えてない。申し訳ありませんでした。まあ我々も呆れてしまうわけですよ。何をやってんだお前はと、生放送何年やってんだっていう話で、はい、夜抜きポキャス DVD をご覧の皆様こんにちは。やってきてしまいました。またしてもですね、不祥事が続いたもんで、またもや罰ゲームをやりに来たと。わからないまで。まあもう我々もですね、ちょっとやっぱ一回罰ゲームいいだろうって気持ちにもなったので、今回何をするかを、見てる皆様に、委ねようじゃないかということで投票制にいたしました。全てのニコ生視聴者をバカにしたと。そうですね。でなんと受け地さんの罰ゲーム内容、まあどこで何をするそれぞれに分けて送ってくださいと言ったら、皆さんなんとこの来場者数の番組におきまして200通のメールを合わせて、はい、200通っすよ。すげえいっぱい入ってるぞ。本当すげえいっぱいなんですよ。だからダンおポネーム肉屋さん、はい、爆発に巻き込まれたいいですね。どこでダン、お相模湖で。また相模湖。おー、なるほど。いや怒られますよ相模湖で爆発したらはい、まあ、骨分なしさん、はい、なしですね。はい、全身堤防はい、場所、サーキットで骨分ヤマキンスカイウォーカーさんからサーキットで全身堤防これでも大喜利的に面白いだけでな。面白くないですよ、きっと。やった、多分やったら面白くないけど一人で自身の PV 作り。日本最北端で。日本最北端で自分の PV を作る。宗谷岬。ポネムイカさん、マッハ君の格好した状態でスキー場を10カ所で滑る。スキースノボソリ。ああ、この季節にいいですね。じゃあ誰が罰ゲームをするかといえばこの方、ウケチ君。
だからいよいよね、罰ゲームをこれからね。マイナスですよ、マイナスですよ、だって気合が入ってさほわっ、どうなの、でも、はい、君の度重なるミス、そうですね、このロケでもうすごく誰もが納得する、はい、すごい映像とともに罰ゲームをやりきらないと、そうですね、終わらない罰ゲームですよ、また終わらない罰ゲーム、頑張ります、山木さん、もう無口すぎないですか。いや、もう耳が痛くて、やっぱ耳痛くなりますよ、耳がめっちゃくちゃ痛い、うん、いや、これちょっとやばいっすね、普通にかじかんでも、いや、本当に手がね、もう限界に来てる、寒いマイナス6度ってこんななんですね、こんなもんだよ、いや、鼻痛い、これはちょっと寒いぞ、本当にでもヘルメットすごいあったかいっすよ、ヘルメットめちゃめちゃあったかいっす。じゃあ3人分買えよ、ヘルメット3人でもヘルメットつけてやりますか。そんな罰ゲームをあれしに来たのに、そんなお土産を買って帰ることなんて考えてる。いきなり来てさ、来て早々に何ですか。ほら見て、一番下ロシア語だよ。あの幕界に行くとアザラシ。ああ、そういうことですか。幕界行ってみる。というわけで、稚内のコマドリスキー場にやってきました、はい、見てください、久々にマッハ君、ね、ウィンター仕様でフルスタンバイ、はい、しかも先ほどホームセンターで買ったこれ600円バガジのソリに GoPro がついてるというこのアンバランス感たまらないですね。頭にもついてます、頭にもついてます、はい、迫力の映像を皆様にお届けしようかと思っております。このゲレンドをなんと我々のためだけにですねほぼ貸していただいて、 で段階的にも高さを上げていきですね、まあ、マッハ君が何キロ出るかこちらのスピードガンで見てください。我々スピードガンも用意しました。まあ目標は120キロ、まあマッハ、マッハですから。そうですね。いや、やっぱこう迫力な映像が一番多分 、ね、キーだと思いますから、皆さん迫力の映像が見たくて、受け師さんにその罰を、はい、そうですよ、それにしとるっていう感じになってますからね。そうですね、うっすら乳首もね、ガンダシそうですね、結構着込んでるんですけどねやってみましょうか。やってみましょう、はい、じゃあ我々は下で待機して、まずこの高さで何キロ出るか見ますから、はい、それを元に上がる高さもね、算出されますから、はい、普通に座って滑るわけですよね。そうです、もちろん。ただ速度ですからね、迫力のある映像を皆さん望んでらっしゃるんですから、はいはい、見てる人は、あとちゃんと舵を取れるか、舵、そうですね。どうですか、頼もしい感じ。かっこいいですよ。いいですか。いいですよ。いいですよ。
止まらないですね。足引っ込めないと危ないですよ。引っ込めた方がいいですかね。引っ込めた方がいいで当たり前じゃないですか。ここに流れてた方がまだいこうですね。箸をちゃんとあっちに行った方がいいですよね。ちょっとしかもちょっと今計測ミスでもういきなり、いや計測ミスですね。これどう考えても139。え、これ押してこれ、あれなんで急に136とか出るの。あれなんでやっぱ出ちゃうの。おっ、トリガー押すと壊れたんじゃないですか。壊れたんじゃあまあスピード感はまあ、迫力なし、迫力が、今なんかあったら足で止まろうみたいな、危ないかも。自分的にはどういったスピード感があったんですか。今のはだってすごい驚いてたんで、うん、相当じゃないですか。いや別に驚いてないですよね。寒いじゃんそれぐらい。いや道危ないなっていうあれですよ。まあ、でも大体使いました。コース分かった、使いました大体、はい、分かった。下肢取れる、ある程度体重移動ですよ。分かりました。足畳んでもうこうスピード出る感じ、はい、あもう専用タクシーが、うわすごい、お前うらやましいな。どこまで連れてかれちゃうんだろう。おい、なかなか高いところで。高い、いいですね。ウギエサちゃんいいですか。いいですよ。足畳めよ。美しかったんだお前。フォームがもう、いやなんかこじんまりとした塊がビュワーってビルビルシャーって言いながら、どうでした。いや、あの最後だけ失敗しちゃいましたけど、舵取りは分かりました。これ分かった。じゃあもう本番行きますか。本番行きますか。マックスのあの頂上から、マックスの頂上、もうあの頂上ですよ。頂上ですよ、一番上、うん、ライン取り間違えない。じゃあここがまず面白い。肉がさばかれちゃう。ドナドナ、すげえ雪煙が。すごいな。わあ、そっからか。うわ、高い。あれ上から見たらもっと高い。いや相当ですよ。あの最後だけ失敗しちゃいましたけど、舵取りは分かりました。これ分かった。舵取りは分かりました。これ分かった。じゃあいいですか。
いいよ。大丈夫ですか？危ないですよ。全然大丈夫ですけど。これボコン行くとこでしたね、俺ね。これ崖ですよ、これ。いや下で行ってたんだよ。いやだから言われたんですよ。行ったら危ないな。行かないように体勢移動お願いしますって。いや危なかったよ。すげえ。気をつけてくださいよ。いやもう多分行くって分かってるけどもうどうしようもないですよ。あ無理無理って。行くってもう分かってんだよな、もう。いやもう2、3秒前からもうさこっち向いてるからもう危ない。見てるしかないんだよな。下。そういう映像じゃないですから、今日は。そうですね。そういうそんな衝撃映像とかじゃないですから。欲しい映像は。もっと華麗な速度の。そう、マッハを。そう、マッハを見せないといけないですから。事故はいらないですよ。事故るってもう分かってからの3秒ぐらいがすっげえ面白いな。あいつ絶対無理だな、もう。あの角度無理だなってなってから、ザーッ。寒い、体が寒い。じゃあちょっと いいですか。もう一回もう一回やりましょう。滑り出しの位置は考えてる。お願いします。なんでだよ。なんで同じとこに行くんだ。ウゲシさん。なんかね吸い込まれてきて今調子いいなって思ったんですけど、もうこういうほんと吸い込まれてるぞ。呼ばれちゃってる。はい。呼ばれてスンと吸い込まれてるよ、見てると。あ、調子いいなって思ったら、あそこからちょっとそういうのじゃないんですから、今日は。ちょっと怖いっす。見ちゃってるだろ、こっち。ダメだよ、進む方向しか見ない。こっち見ちゃダメですよ、こっち見ちゃ危ないですよ。見るから、お前。じゃあもっとスタートを、じゃあもっとこっち側にしましょうよ。真ん中にするから
こう来ちゃうんでしょ。いやもうちょっと危ないですから、これ事故本当に気をつけないと。事故の映像じゃないですからね今回は。なんともなんとも。同じ過ちやめてください。上さん。吸い込まれちゃうんですもんだって。分かってるんですよ俺だってこっちに行っちゃいけないっていうのは。いつお前さ。ダメだと思って飛び降りんのお前。いつ思うのそれは。あのもう見てる映画変わらなくなったらそれもう。ああ、ユギさんそういう事故じゃないですからね今回のマッハですから。分かってますよ。あの走る映画欲しいだけですから。こんな事故なんか映画なんか欲しくないんですから。じゃあいいですかユギさん、もうちょっとこっち側から、こっち側から行って、自分の行きたい方向と行きたい。そうですそうです。よそ見すんなよお前。ラストで向いた方に落ちるからな。行きますよまた。来た。来たけど来たけど。なんであそこに。なんであそこに行くんだ。はい、心の中でちょっと恐怖心がちょっとも動けないもういきなりちょっと行ったらこけて、ちょっと行ったらこけて、でもしかも全部あっちじゃないですか。いやなんであっちばっかり行っちゃうんですか、ね、いやわかんないですよ。だから見ないようにしてもいつの間にか向かってって見ちゃってるみたいな。もうどんな短い距離走ってもあっちに行ってます。いやもうだから本当に怖い、怖くなっちゃう。怖くなっちゃう、ね、これすごいっすよちょっと。ここってことっすよね。こっからスタートして、いやここからでしたら足りないと思って。足りない、ちょっと多分飛び越えれないと思うんですよ。これはもう池井さん最後ですからね。これ怖い。いいですか、これをまっすぐ行くとあのそこにコブがありまして、そうですね、コブをめがけて走ると、はい、じゃあ行きますか。行きましょう。お願いしますよ池井さん。本当に終わらせましょう。ナイスですよ。
お願いします。バッハゴー。天才、天才、天才が現れた。成功、一発で大成功。見ましたね、皆さん。なんでやりたかったの。今まで見たことないぐらいの逆転上ジャンプだよお前。何やる空しか見えなかったですよ。着地完璧に着地完全に背中からでしたよね。お前もそのまま。なんか最後何なのお前手挙げてなかった。万歳して走れたよな。バッハゴー。ちゃんと飛んだもんだって着地まで長いって思いましたよ。信じられない映像だよお前。ちょっとこれ衝撃が出ます。いやこれはね、あの納得してくれると思いますよ。これで文句やついないでしょ。いないですよ、このこの映像。いいよ、あの応募した人もこんなのが見れるとは思ってなかったと思います。よかったです。感動したよ。感動、罰ゲーム感動した。もうちょっと見てる人にどうなんと罰ゲームを終えた感想を、はい、全身全霊染め込めて頑張らせていただきました。多分もうこれ以上のジャンプはできないかなと思いますので、これでご勘弁いただければと思います。まあ、引き続きね、よりにポキャス DVD を、はい、よろしくお願いします。7、6、7、8と出る場合はよろしくお願いします。